久々に貝を取りに行きました。釣れないアウトドアの達人としては貝を取るぐらいしかないですね。30分ぐらいやったのかな。まあ1人分なんでこれで十分です。ほい。どうしようかな。ここで食べるか。明日持ち帰って明日食べるか。餌はなくなっていたんで、ちょっと期待しますかね。
うん。うん。ああ。ああ。うん。コップを忘れたので作りました。とりあえず飲み口だけ怪我しないように折りました。いただきます。ああ、うまい。ああ。